ですね。で、今日のメッセージのタイトルは「愛が育つために」です。今日のメッセージのタイトルは「愛が育つために」。私たちの中には最初から愛はありませんよね。私なんか自分見ててあれないですよ、冷たかった。今も冷たいって言われますけどね、だから愛が育っていくで、キリストの愛は完璧だけど、私たちの愛はね。で、今日の御言葉は最初にまずエペソの3章の17節を、はい、こうしてキリストがあなた方の信仰によってあなた方の心の内に住んでいてくださいますように、また愛に根ざし愛に基礎を置いているあなた方が、まずここにね、愛が育つためにはまず最初はね、信仰によってあなた方の心の内に住んでいてくださいます。イエス・キリストの心の中に住んでいらっしゃらなかったら、今は聖霊様ですよね。聖霊様もイエス様も一緒です。住んでくださってなかったら私たちには愛がないんですよ。そう思ったらちょっとほっとしません？いや、私クリスチャンだけどあんまり愛がもともとないからとか言って失礼ですね。優しい人もいるんだけどね、そういう優しさ、人間の愛っていうのはね、やっぱり条件付きなのね。この人が好きなのはこの人よくしてくれる、よく物をくれるとかね、ちょっと相性がいいとかね、いろいろあるでしょ。でもあなたによ、私にもそうで、意地悪する人、足引っ張る人、そんな人は好きにならないでしょ。だからそういう意味で愛っていうのはね、相対的というか相手によって変わるんですよ。キリストの愛とは違う。キリストの愛は無条件にどんな人でも。で、私たちが愛が育つためには、まず心の中にキリストを信じること。住んでいますかって、イエス・キリスト、あなた方の心の内に住んでいてくださいますようにって、これパウロの祈りなんです。これ最初からずっとエペソの3章の途中からですけども、パウロの祈り。パウロはこの時ですよ、祈ってる時に牢獄の中に入ってたんですよ。牢獄の中で、エペソの教会の人って言うけど、全てのクリスチャンのために祈ってるわけですよ。信仰によってキリストが住んでくださいますようにって。だから信仰がなくなったらキリストは住んでても、一度信じたらね、聖霊様入ってるんですよ、もちろん。でも私たちの方がイエス様を無視して、イエス様以外の自我とかね、欲とかね、ものが入っちゃって、よく言う例えがね、運転してて、で運転席によく言う例え、運転席にハンドル握ってブレーキアクセルの支配してるのはイエス様だったらいいのに、イエス様私にやらせてください、私の人生は私が一番よく知ってる、あなたは助手席で座っててくださいっていうのが自我が出て、自分がその運転席に座ってる時だって言うんですね。そういう時があるんですよね。イエス様は逃げないんですよ、一度信じた人の中には。でもいつも中心にイエス様が真ん中にいてくださって支配してくださいねって言い続けていく。信仰によってですよ。見えないから、なんか私今日良いことしたかな、いいし小さな親切したから、そんなもんじゃない。親切してもしなくてもよ、してもいいけどしなくてもよ、関係ないの。そのままでイエス様信じてます。まだまだ無力です、足りません、いいじゃないですか。その正直さがいいんですよ。なんか私クリスチャンになってパーフェクトになりました。どんな人でも愛せますって言ったらちょっと偽善者です。私もね、ちょっと昔の話なんですけどね、郵便局に行ってね、海外の絵はがきって大きいんですよ。だから普通の切手台じゃダメなので、わざわざ郵便局に行ってね、で郵便局のスタッフの人にね、その時新入社員だと。でこれおいくらですかって言って聞いて、何々ですって言ったから、普通の52円より高いのね、分かりましたって言って貼って出したんですよ。その人に聞いて、もうこれで安心だと。そうしたらやっぱ新入社員ですね、間違ってた。それで送り返して2日ぐらい経って回って足りませんって、32円足りないとかね、32円貼ってもう一度出してくださいって、その時ムカついた。クリスチャンだって、いいえ、新入社員では許しましょう。ないよ、もう昔で、せっかく郵便局行ったらなんで考えてなんの若者はあんまりいて、ってちょっと反省したんですけども、一応そういう時はムカつくんですよ。みんな一緒ですよ。みんなでごめんなさいね、あなたは違うかも、あなたはできた人だったら、
そうね、失敗もあるな、あと新入社員だったなっていうけど、私なんかも許せないって感じでさ、でだからこれからしっかりと確かめて、このお金はこれだって書いといて、人を頼っちゃダメというと同時に、先輩のねスタッフもいるんですよね。よくだから先輩を確かめる方がいいなみたいな感じで、いろいろこうね、いろいろ対策を練るとねでもまあね、だからそういうもんなんですよ。なんか自分の不利になるとムカついてくるよね。でもイエス・キリストにあってまた反省して、そうだなって。でも鍵は、愛が育つための鍵は信仰ですよ。信じることですよ。自分がムカついたなと、クリスチャンなのにあんなことでって、そんなこと関係ないよ。ムカつくんですよ。ムカつく時はで、お金落とした時はかっこいいするじゃない。でお金すりにあった時はもう落ち込んだよ。もう真っ青になるくらいこんなにして、で怒られるしね。で夫からね、そんな夫なんか「ああスリー取れていいじゃない」って言わないよ。もうしっかりしてないからねとかさそれはクリスチャンの夫でも同じことですよ。クリスチャンとかないと関係ない。お前がしっかりしてないからとか言って、はいって感じでね。だからやっぱ何でも信仰です。そして学ぶんです、夫婦で。で気をつけよう、これからはスリに合わないようにしっかりととかね、そんな感じですよ。スリが悪いんですよ。私が言うのほほんとしてたのが悪いわけじゃないんですよ。ではね、それで信仰があって、そして愛がしっかりとこう根出す、愛に根出すっていうのはさ、根出すって書いてるよね。信仰によってまず愛が入ってきた時に根出す。今もううちの家は植物が花咲いてるんですね。アフリカンバイオレット、ジュニアさんが育ててるんですけど、やっぱり根があるから毎年花を咲かすんですね。これはまあ毎年1年ごとで簡単ですけども、やっぱり根があっても1年で咲くとは限らんですよ。やっぱり根付いてから何年も何年も私たちの中にこう芽が大きな実を実らす愛っていうのは時間がかかるってことで、もっともっとよっぽど悪い人だったら別ですよ。よっぽどね盗んでたとかね、殺してた人が改心したらもう素晴らしいけど、普通の人がこう素敵になる、やっぱり時間がかかると。愛に根出して、愛が本当にまろやかになるには、少し根がついていくにはね、愛に基礎を置いているあなた方が、その次のエペソの3の18節、その次、すべての生徒とともにその広さ、長さ、高さ、深さがどれほどであるかを理解する力を持つようになる。つまり自分の足り直して愛せないなって分かっていいんですよ。責める必要な、その通りですって正直に言ったら、だからクリスチャン生活って楽なんですよ。キリストの愛がどれほど広くって長くって高くって深いかっていうのを理解する力を持つようにって、自分が足りないって分かれば分かるほどキリストがすごいなっていうのが分かってすごいんですよ。もし私たちがパーフェクトだったらそんな思わないじゃん。私もパーフェクト、キリストもパーフェクト、お互い様みたいなねそんなわけみんな不完全だから。でもここにさ、全ての生徒と共にっていうのはクリスチャンと共にってこと。全てのクリスチャンと共にそういうことがこう理解するようにって。だからクリスチャン生活って一人では生きていけない。仲間がいるから。仲間がいて励まし合って、こうして1週間に1回集まって、もちろん1週間に2回でもいいんですけども、集まって祈り合って助けてもらって、会えない時は電話でもメールでもこのために祈ってね、全てのクリスチャンと一緒に助けてもらって、助けてもらう時は助けてって言って、そして私も祈りますって、そういうふうにして一緒に理解する力を持つ。私たちはね、人の証を聞くとね、聞くことによって恵まれることがあるんですね。すごく自分の証ももちろんシェア、分かち合えば他の人が聞いて、あ、すごいねって言ってくれる。他の人の話を聞くのいいと思いません？だからやっぱり仲間って大切なんですね。で、私たちはこの間フロリダのオーランドに行った時に34年前キャンパスクルセルのスタッフとして、その方たちは夫婦新婚さん、33年前その403の事務所で、私が日本人のスタッフで一緒に働いた仲間と会ったんですね。もちろん33年ぶりじゃないんですよ。会ったのは3年ぶりなんですから、ね、東京に来られたからね。でもジュニアさんは初めてだったんです、彼は会うの。でもイエス様に夫婦が仕えてて、その時にね、やっぱし彼らの働きを通して神様に忠実に仕えてて、お互い今年で42年ぐらいずっと仕えてきてて、そういうのを見ながら私も神様に仕えて、そして夫がその働きを通してその
働き夫ディスカバーフレンドを通して夫と出会ったんだよって言ったら、彼らは1年しかいなかったんですね。で1年で新婚さんで、そしてアメリカに帰ったんですよ。でも1年って無駄じゃなかったんだねって言ってすごく喜ばれたんですね。だからいろんなことがこう証、ジュニアさんの証もこう彼らにとって励みになったな。もう今彼は70になろうとして、彼女は60になろうとしてるご夫婦なんですね。でもやっぱし嬉しいよね。だから人種を超えてイエス・キリストにあって働く、一緒に仕えていく、うちの奉仕でなくてもクリスチャンとしてイエス・キリストっていう真ん中があったら何年経っても気が合う。だからイエス・キリストを離れて、彼はキリストを離れたらやっぱり会えないなって、向こうも会いたいと思うし、私たちも会いたいと思うね。お互いにね、やっぱりキリストの真ん中にいていろんなことがあったとしても、苦しみがあるでしょう、もちろん悩みもあるでしょう。それ乗り越えてでも関係なし、イエス・キリストの真ん中にいてくださるから、またいろんなことを通して励まして会えるんだなっていうのを本当にありがたくてね、私は感謝しました。とても嬉しかったです。で、人生って思い通りにならないこともあるし、思い通りになる人生のが稀なんですよ。皆さんみんな思い通りになってないよね。その通りですって言うと失礼ですね。思い通りになってる人もいるかも分かりませんけど、ならないこともあって、でも今がベスト、イエス様信じてますから。そしてその最後にその19節、はい、エペソ3の19節、人知をはるかに超えたキリストの愛を知ることができますように、こうして神ご自身の満ち満ちた様にまであなた方が満たされますように。だからパウロの祈りなのね。人知をはるか、だから私たち思い通りにならないな、なんで私にこんな苦しみがあるんだろう、こんな困難があるんだろう、トラブルばかりって思ってる方がいらっしゃっても、人知をはるかに超えた、そういう思いをはるかに超えたキリストの愛を知ることができますようにって祈りなんですね。これ私たちクリスチャンのみんなの祈りでしょ。パウロが私たちのために祈ってくれてるけども、私たちの周りの人も苦しい時あった時に本当に祈るしかできない。私たちはね、何もできない、祈ることしか。そして悲しんでる人にはそばにいるだけでいいんですよ。もう言ってなんか言わなくちゃって言っても言葉がね虚しいの。例えば両親亡くした人、親を亡くした人になっている、やっぱ座って一緒にいてあげるだけ、もうそれだけしかできない。で、人知をはるかに超えたキリストの愛をさらに体験、クリスチャンですよ、もうすでにクリスチャンだけども神様の愛は変わらないっていうこと、そういうことを通して満ちた様にまで満たされるようにって、神様の満たしを体験していくんですね。その時分からなくても、今分からなくてもって、私もよく思うのは、いろんな苦しみにあってる人に出会ったり話す時に、今その人は理解できないだろう、苦しいから、でも待っててあげる、でも愛されてるよってだけは言い続ける、もうそれしか言えない、もう他何も言えない。でも本当に愛してくれてるのかなって、愛してくれてるよしかも言えない、他のいろんな説明はできない。だから人の幸せっていうのはね、皆さん、人の幸せって海外に行ったりしていろんな人に出会う中で、人の幸せっていうのはお金じゃないんです。キャリアでもない、学歴でもないんですよね。本当に満たされたことはイエス・キリストの愛からしか来ないんですよ。それで愛されてるから愛するんですよ。だから愛されたと思ってないと、無理に愛そうって思う必要ないと。まず自分が満たされること、愛されること、まず信じることからスタートでいいんです。もうクリスチャン歴何年だから頑張らなくちゃって、そうね、クリスチャンの用語で頑張るっていう言葉いらないと思う。私はクリスチャン生活は楽だと思う。だから頑張るっていう言葉を捨てて、頑張らないがどう？頑張らないクリスチャン生活は頑張らない、それよりも楽しいって、私は楽しいです実際。だから皆さんが一人で楽しいよ、頑張ってないもんって言った方が、この人にどうにか何か言えるかないよりも、あの人見てたらいつも楽しそうねで遊び心があってミーハーでいいじゃないですか。ミーハー十分よろしいね。若い時だけで何十年経っても何歳になってもミーハーで遊び心を忘れずに楽しく生きた方が一番の証です。もう苦しい厳しい言葉で伝道するよりね人はそういうふうに明るい、
また楽しく生きてるっていうのが本当にいい証です。それで次、第一テサロニケの2章の7節、これは第一テサロニケの2章の7節、はい。それどころかあなた方の間で母がその子供たちを養い育てるように優しく振る舞いました。これ神様はさ、お父様のイメージもあるけども、これ母がだよ。母がその子供たちを養い育てるように優しく振る舞って、神様と男性のイメージもあるけども、イエスも男性ですけど、やっぱり母の優しさもあるんですよ。養い育ててくださってるんで、私たちに忍耐を、それも早くしろって言わないのね。早くは禁句です。我が家では禁句なんですけどね、早く早くって言わないの。優しく待ってくれてる。優しく子供が育つように、人それぞれ育ち方が違うのね。多分兄弟を多くっても兄弟なのに違うよねってよく私お母さんから聞くんですよ。この子は早くできるよね、この子はちょっとゆっくりとかね。でも私たちもみんな違うでしょ、育ち方も。早くさっと成長する人もいれば、ゆっくり時間をかけて、私はゆっくり時間をかけるタイプですっていいんですよ。それで、ゆっくり時間をかけて、それを神様は優しくお母さんのように見守ってくれてるんだなって。私はドジが多いんですけどって、ドジの私を見守ってくれてるんだなって、長い目で見守る。だから私たちも人をね、長い目で見守る、押し付けない。私のようにやりなさいって言っちゃダメですよ。私とあなたはみんな違うからね。だからあなたはあなたのやり方でやりなさいっていうのが本当のリーダーなんですよ。そして教えないっていうのもリーダーなの。教えてもその時まだ分かってないことを教える。聞かれて教えてあげるっていうのが本当の先生なのね。聞かれて、あ、これ必要だと聞こうと思って聞きに来た子を教えた方が学ぶんですよ。それでまだそこまで言ってないのに教えちゃうと教えすぎるって言って役に立たないですね。で、愛はルールではないです。やっぱりルールはさ、してはダメが多いんですね。とかしてはいけない、してはダメ。でも愛はいいんですよ。自由を与えてくださるのに、私たちにあなたのようでやりなさいって。そしてただもちろん間違った時は許してあげるよって、自分を自分で責めないように、だから批判しないように、自分で批判しない。神様助けてください、許してくださってありがとうございますって、そういう正直さがいいんですね。失敗しませんでしたじゃなくて、しました。最近もですね、我が家のちょっと失敗談も、私の失敗談、帰ってきてからね、うち海外で SIM カードを使ってたんですね。で、iPhone に SIM カード入れて海外でその電話使えるようにね。そして私、ジュニアさんと私と別のこうケースに入れてたんですよ。私は自分のものをしっかりと管理するんですよ。で、ジュニアさんはよく忘れる人なのでね。で、帰ってきてからね、ジュニアさんのがないよって言ったの。で、僕を持ってきたと。飛行機の中に置いてきたわけではない。ホテルにも置いてこなかった。そうですね、その通りだって。でももうジュリアさんのが忘れっぽいからね、どっか忘れてきたんだ、どっかでねと思ったら、犯人は私だと、私がしっかり隠して報道してたの。今頃分かった。今週なんか箱開けたの。それで昔だったら、もっと若い頃だったらね、結婚した同時だったらね、ジュリアさんもほら君はね、いい加減だからってこう100倍ぐらいね返ってくるのよ。で、私も言わないようにしてたのね。もう海外行かないからね、分かんないから SIM カード使わないから当分ね。でもやっぱり違うのに、ちょっと少し成長だからもう早くよ、ジュリアさん見つかったよ、私が片付けてたのって言ったらね、ジュリアさん怒んなの。あ、そう、僕どこにも置いてこなかったと思ったから、どっかから見つかると思ってた。それだけなんだ。責めなかったの。ジュリアさんも成長したかなと思ってで、正直に言ってよかったなって、やっぱり正直に言った方がいいじゃない。見つけました、実は私が保存してましたみたいな、私だって分かったから。で、ちょっと私も少し素直になったかな。昔だったら言わないで1年置いてたのかな、海外月行くまで、来年まで。でもやっぱりそういうちょっと少しずつ丸くなるんですよね。だから最初からならなくていいんですよ。こうして24年にもなるとね。だから神の力ですごいんです。イエス様につながってる限りよ、自分で愛する人になろうとか頑張らない方がいいですね。で、なんかもう正直で喧嘩が多いんですよ。だから喧嘩するほど仲がいいって、いつもジュリアさんにも我が強いからね。で、最後にじゃあエペソ3の20、はい、エペソ3の20、どうか私たちのうちに働く力によって、私たちの願うところ思うところのすべてを超えて
豊かに施すことのできる方にって最後にパウロが本当に私たちの願いや思いをはるかに超えてよ、私たちに住んでくださったイエス様の力がどれだけ大きいかってこと、私たちは知るようにこういう失敗しながらいろんなことしながら許されてること、足りないながらもこうして生きていること、ドジしながらも過ちを犯しながらありがたいなって許されて愛されて、神様の愛は変わらないということ、私たちの思いをはるかに超えて神の力は大きいし、私たちを祝福しようと待ってくださって、毎日毎日実際祝福されてるんですよね。たとえ病気になったとしてもね、私たちは神様に頼れるもん、仲間がいるもんだから、いかにこうして神様のことを本当に豊かに施すことのできるイエス・キリストにいつも祈りつつ感謝しながら、また新しい1週間、新しい月を迎えますけども、歩んでいきましょうね。お祈りいたします。愛が育つために私たちを忍耐深くイエス・キリスト様が待ってくださっていること、また日々いろんなことを失敗しても許してくださっていることをありがとうございます。イエス様が十字架にかかって死んでくださったゆえに、全てが本当に私たちのうちにあるものを許されていることをありがとうございます。また私たちのうちに住んでいてくださっている聖霊様、どうぞ私たちをこれからも新しい1週間導いてください。私たちの思いや願いをはるかに超えて神様の力が働かれることを信じます。じゃあこのように集っておられる今日お一人お一人、神様どうぞあなたの祝福で満たしてくださって、愛が今育ってますから、忍耐強く愛にキリストに根ざしながら愛が育っていることを本当に感謝します。感謝し、イエス様のお名前によってお祈りいたします。アーメン。